はい、どうも、星野源氏です。本日なんですけども、12月25日、メリークリスマスというわけで本日も来ております。渋谷ですね。渋谷ということは、まあ、いつもね、行っているキス東京、もうクリスマスもキス東京に行っていきたいと思います。で、今回クリスマスですよ。クリスマスの、しかも日曜日、日曜日何が販売あるかと言いますと、そうなんです、アシックスがね、今回販売されます。前回ね、アシックスのオレンジと、オフホワイト2色ね、展開されたと思うんですけども、もう1個あるね、トリコロールがね、今回販売されます。で、このトリコロール本来だったら販売される予定だったんですが、ロニーさんがですね、ちょっとね、色が気に食わないところがあったらしくて、販売がそれで延期になったんですよね。こだわりが強すぎんのよ、ロニーさん。そのせいでいっぱい作ったアシックスが無駄になり、作り直され、こんなね、販売リリースがね、遅くなったっていう一品ですね。いや、でもね、トリコロールこれ欲しかった人多かったんじゃないかな。で、しかも前回のアシックスね、意外とプレネついてるんですよ、これが。まあ、僕が見た時はプレネついたんですけど、まあ、そんなプレネついてるアシックスなんで、今日もね、中国人おばちゃんとかがね、結構集まってるんじゃないかなと予想されます。まあ、ただね、私たちキスコミュニティ、キス好きでね、今回も攻略していきたいなと思いますよ。まあ、言うてね、もうクリスマスだし、まあ、日曜ってのもあるけど、まあ、アシックスだしね、並ぶ人もそんなにないんじゃないかなと思っております。そんなこと言っても毎回めちゃめちゃ並んでるってオチなんですが、今回こそ大丈夫だと思います。それではね、並びに行きましょう。すごいな、めちゃめちゃ、まだ30分前なのにこれ、まあ、公園行ってるもん、ケツも行ってるし、公園も行ってんじゃん、やば、嘘やん、バカやん、アホやん、こんなに並ぶんだ。はい、というわけで、今並んでるんですけども、これね、ニューバランス以来じゃないかな。ニューバランス並んでないんですけど、多分、体感多分これ5、600に並んでますね。600はいる、うん、600は絶対並んでっていうんで、まあ当たんないでしょうね。いや、もっと言ったで、最後尾変わってるから、そう、見えない、見えない。多分当たり250人ぐらいなんで、その中で引けないと負けだし、なおかつデカサイなんて買えないんで、まあ、同じサイズですもんね、新さんと、ね、同じサイズですもんね。だから30番か40番まで引かないと、ちょっとこれ勝ち目薄いっすね。まあ、でもね、僕前回0番引いたんで、まあ、今回も神引き見せますよ。こういう時大体後ろ勝ちますから、まあ、後ろかどうかもわからない状況ですけど。で、なんかね、なんでこんな並んでるのかって見たら、前回のアシックスが本当にプレてたんですよね。5万とかやばないですか、アシックスで。で、今回のやつも5万とか値段ついてんで、値段やばみたいな。まあ、そりゃみんな並ぶよね、クリスマスだしみたいなね、日曜だし。いや、これえぐいね。まあ、とりあえずまだね、多分スタッフも想定してない以上の数が来ちゃってるから、誰がクリスマスに会うってやつみたいな、多分文句出てますよ。ちょっと頑張って紙版引いていきたいなと思います。新さん、何番当てます？35。いけそうだな。でも持ってる？持ってる？1人当たった。リストバンド持ってる？持ってる。全然なさそうだけど。全然なくない？95まで。95まで？無理だろ。95まで当たりです。もう終わった。95までですね、当てです。あ、初めてこんな番号聞いたわ。あの時譲ってたら引けなかったな。いや、全然良かったです。あ、おめでとうございます。良かったですね、マジで。良かったです。あ、おめでとうございます。おめでとうございます。ケイマイさん、はい、どうしちゃったんですか。ちょっとやばいですね。世界のケイマイになっちゃったじゃないですか。えぐいって。ケイマイさん、最近ちょっと調子良くないですか。調子いい。最近調子いいです。えぐすぎ。いや、本当におめでとうございます。はい、というわけですね、行ってまいりました。来ましたね。はい、並びすぎっすね。でもね、僕たちやっぱキス会だと。もうそうキス会、キスファミリーというわけで、はい、仲間のうちが当ててくれたと。はい、その当ててくれた人は世界の KY です。世界の KY、さすが世界でしたね。あ、世界でしたね。まあ、久しぶりに世界見ましたね。世界見た。なんでしょうね、このキスパパ、娘率高すぎ。高い、やばい。あの、全員娘さんじゃない。全員娘さん。やっぱ息子さんだとね、多分行きたくねえって言うのかもしれないです。はい、KY パパがね、当ててくれたものをちょっと見させていただくというね。はい、映像こじきですわ。映像こじき。でも服に合ってるじゃないですか。そう。欲しいよ、これ。こんなに気合い入れてきたのに当たんなかった。そう。当たんなかった。ちなみに何番でした？確か300
バンダイ。バンダイ。誰かと一緒に並んだ。5人で並んで、はい、アツくん1人だけ当たったのが31番。まあまあまあ、でもあんだけ並んだらね、まあ、664人でしょ。そう、7分の1、6分の1とかで、当たりが95でしょ。95、それは無理。無理で。というわけで、こちらね、ケイマヤさんの買ったものをね、紹介させていただきます、はい、うわかっこいいね。うわこれ、えぐいっすね。めっちゃかっこいいわ、これ。そりゃ人気出るわ。そりゃ人気出るわ、これ。まあね、プレミアが高すぎて、はい、やっぱりあの中国人がほとんどでしたね。そうっすね。どんぐらいだった？もう半分以上。半分以上はそうだったんじゃないですか。もう大陸の人だったんで、まあしょうがないかな、はい、うん、もうだってあの並び見た時点でもう早く帰りたいと思ってた。確かにこんな並ぶと思わなかったよ。そう、並び大好きだけど、ちょっとあそこまで行くのは。いや俺だってあの並びを知ってたら俺絶対今日行かなかった。そうっすよね、確かに。まあ日曜ってのもあるからちょっと多いかなと思ったけど、ちょっと多すぎですね。多すぎ。これかっこいいけど、 いやなんかどうだろうな、やっぱりトリコロールっていうか、トリコロールかな、うん、全然違いますよね。人気のもやっぱり全然変わってきたし。そうそうそう。アーリー来ました。アーリー来たんすよ。え、来たの。来ましたよ。え、来てないっすか。俺変えてるよ。あ、変えましたよね。アーリー来たんすけど、俺のアプリカート入らない何も抽選もできないし、俺のアプリ何もアーリーしか来ないんすよ。何もできないです僕はね、なんかそれなくてですね。そう、ケンジさんアプリの調子良さすぎでしょ。もう一回もそのしくったことがない。そうだから、まあ、もう買えないの。え、いや、買えない。まあまあそうなんですよ、僕実はですね、アーリーで買えてまして。いいな。で、まあ本当はね、日本定価で買いたいんですよ。そうそう。日本定価いくら、これ。ちなみに日本定価だと15,400円です。うわ。で、140ドルなんですよ、僕お送料合わせて、はいはい、だからまあ結構高くついちゃうから。今3000円ぐらいですよね。そう、そんぐらいしちゃうんで、国内の定価で買いたかったんですけども、まあもうなんかプレネは5万とかいくとさ、そう、プレネは2万でも、まあ、1万5000円でも、まあ、いっかってなっちゃうのはちょっと良くないことですけども、まあそちらで買えたんで良かったなっていう感じですね。まあ、今回並び多すぎたわ。多すぎたし、いやみんな当ててんだもん。当ててたね。うん、みんな知り合い当ててたけど、俺とケンジさんだけ。そうなんですね。なんでって悲しい悲しい。でも悲しい。まあね、僕と一緒に並んでたシンさんとかもね、はい、15番好きなんですよ。うわすげえ、マジか。最初僕の連れにちょっと場所変わりましょうかって言って、はい、あそこで変わってたら変えてたんですよ。うわ、15番、はいはいはい、だけどまあオンラインも変えてるし、はい、シンさんって方もやっぱり欲しいんで、はい、まあウィンウィンだったんじゃないかなっていう。優しい優しい。僕は映像こじきができたんで、そうそうそう、まあ、それだけでいいなとはい。というわけですね、こちらのモデル本日の夜中の1時販売予定となっております、はい。これね、オンライン5万だとちょっとやりたくなっちゃうよね、なんか。あ、そうですね。ちょっとチャレンジしたくなっちゃう。オンラインチャレンジはしたいですね。すればいいじゃん。そう、オンラインチャレンジしますよ。え、オンラインで買ったことあるの？オンラインで買ったことあります。あ、じゃあいけるじゃん、はい、めちゃくちゃ買った。だからもう得意っす。得意。オンラインは。あ、何センチ？ US8 っす。8、26。俺も支援しますよ。本当っすか？本当に支援します変えたっつって全然サイズ違ったねマジっすか。わぁ、嬉しい。というわけでね、皆さん一時頑張ってみてください。そんな感じで今回の動画終わりたいなと思います。この動画いいなと思って参考になったと思ったらグッドボタン、チャンネル登録の方よろしくお願いします。こんな感じで終わります。じゃあね、バイバイ。マイサイでしょ。マイサイ足ちっちゃくてよかった俺はマイサイじゃないですけど、まあ、とりあえず買い物依存症なんで、はい